じゃあそのまたね、この今異様にこの噴火してるお話から聞きたいですよ。はい、どうもこんにちは。はい、どうも。もう、ね、もう喋る気満々だよ。いや、そんなことない。まんまじゃないんですけども、とにかくさんが、ひさんによってひさんが辞めたっていうことで、ひさんが一言で私も辞めますよということになったわけですよね。これはまあ、ひさんに対する信頼度がやっぱりすごいなと思いましたね。そこですよね、やっぱり。我々が一生懸命でせがれのところの埼玉県に行ってもね、でもね、皆様で、いや埼玉県やるぞっつって気合い入れて3時間初代っつってね、やるんですよ3時間。これで行くんですよ。そして向こう行ったら今度は三っていうお寺がありまして、埼玉県に、そこに行って釈服する前に30分大木を上げて、必ず30分上げていくんですけども、で釈服に当たるんですけども、なかなか行ってももうストーンっていうパターンですよね、うん、もうそれが現実なんですよ、ね、うん、だからそういったところを見るとものすごい信頼度が厚いっていうことが見えましたね、うんうん、でなおかついわゆる入信された時に、うん、お寺行った時に、その時にね、うん、まあ、来ていただいてるんで、いつも毎回ここに来ていただいてる、うん、もう遠いところ本当に申し訳ないと思いますけども、うん、まあそれは別にしておいてで、5時間受けられた時にですね、うん、まあ傘を差しても風は強いし雨はバンバン、うん、一日中雨ですって出てるんですよ、うん、天気予報で、うん、でこれは大変な日になっちゃう、もっとひどくなるのかなと思ってたんですけども、いざ50回になった時に不思議と日が差してきちゃったんですよ。へ、これは不思議だなと思いました。なんか持ってらっしゃるんですよ二人とも。いや本当に、いやいやいや、日が差してきちゃって、あれ明るいじゃないのって。で50回終わって外へ出したら雨が降り出したという。外出てから雨、出てまた雨降ってきた。あんまり持ってないかもしれませんね。外出てから晴れてるならいいけども、出たら雨かよ。いや多少降ってきた。50回の時だけパッと日が差してきた。でもそれは本堂の中ですもんね。そうなんです、うん、もう見えますからね。うん、なるほど。あ、やっぱりすごいよ。でもそれは大聖人がねお喜びってことですよ。ご昇覧あれという、うん、そう、もうそういう、あーすごい。日蓮を恋しく思わばね、うん、この太陽に向かって日蓮を拝めて、うん、そこに身を浮かべる身であると。まあ、もちろん正面の御恩様なんだけど、そうとも言えるんだよね。だから釈服なんかやってて本当そういうことありますよ。曇天でさ、暗雲が立ち込めてる時にね、いやもう釈服やりきったって決まったわけじゃないんだけど、終わった後帰ろうとするとドカーンって綺麗なその曇天から出た夕日がバーッと立ち込むとか、そういうの何度も経験がある。だからそういう意味ではそういうことだったと思うんだよね。その天気予報的には合ってるんで、総合的には、うん、だけど我々部分的には、え、絶対日なんか当たるはずないのにっていう一瞬が起こるとか、あと月がねめっちゃ綺麗に一瞬見えるとか、うん、それはやっぱり初天っていうか、まあ、大聖人様がお喜びのことを表そうとされてくださってるっていうのはね感じますね。まあ本当そうだと思いますね。すごい方々です。いやすごい素晴らしいですね、うん、だからそういったことが実際起きるんだなっていうことがね、うんうん、目の当たりに感じたんです今回ね、うんうん、だから本当ね、釈服させていただいて の方に行ってありがたいなっていうのがね、うん、もう実感です、うん、本当に必ず富をかけたってね、こういう関係の人が絶対出てきますよ、うん、タイミングが良かったんだよね、うん、タイミングっていうかやっぱり木が熟したっていうか、うん、その脱会するというそのタイミングと、うん、それから彼女がね、うん、その検証おかしいよねっていう、それがこういう風になってるんだよね、うん、だからそういう方は絶対学会の中にもいますから、会うのを待ってる人だっているはずですよ。誰かに富岡家によって最後の踏ん切りをねさせてほしいような学会員がどっかではいるはずだから、楽しみに。そうですね、やっぱりもうちょっと題目を
真剣にあげなきゃいけないのかなっていう、ね、まあ唱えるのと、うん、まあ数動きゃいいんですよ、うん、数動きゃ当たる確率は増えるわけですから、うん、はい、まあ、そういったところですね。ありがとうございます。